はい、どうもめいチャンネルです。本日私はですね、こちらのね、モクシー東京金賞さんの方にね、お邪魔させていただこうということでね、今タクシーで移動してきたんですけど、雨だったんでね、タクシー呼んだんですけど、もうね、到着する頃に止んでてよかったです。レイクもね、今張り切ってね、待ってる状況なんで、モット東京を利用してね、これからチェックイン手続きを行っていきたいなと思います。ということで早速向かっていきます。ネイ君どこ行ってもね、楽しそうです。見て、またクマ。はい、無事ね、今チェックインが完了いたしまして、本日はね、9階のお部屋となっております。ネイ君、上押せる？イエス。はい、本日はね、9階のお部屋となっております。大君906です。左8です。ここです。はい、本日ねこちらの906号室となります。じゃあ入っていきましょう。はい、カード挿してますね。はい、まあね、目視っていう感じですよね。机がないですね。はい、まあ今日はね、こんな感じのお部屋でゆっくりさせていただきたいなと思います。はい、まあこんな感じでね、やっぱりコンパクトですけどね、落ち着くお部屋ですよね。はい、なんやかんやね、私目視さんに宿泊させていただくのはね、初めてなんですよね。はい、まあ、レイ君はね、楽しそうですね。はい、でこちらね、もう洗面台のところにですね、まあ、連泊っていうこともあるのか、冷蔵庫ね、置いてくださってますね。はい。マーク、閉められる、それ。おぉ。はい。まあ、こんな感じで、ね、ここで、ちょっとね、宿泊、実績をね、稼ぐために、ゆっくりね、していきたいなというふうに思います。はい。今ね、食事を食べて、お部屋の方にね、戻ってきました。レイ君はね、これで遊んでますけれども。まあやっぱりね、目視、コンパクトですけど、なんだろうな。落ち着く感じはありますね。レイ君、めっちゃうるさいですね。ということで、まあ今日はね、ちょっとゆっくりさせていただいて、また明日のね、朝食、挑んでいきたいなというふうに思います。楽しい？はい、じゃあね、これから朝食の方ね、食べに行きたいなと思います。レイ君が遊び始めて、レイ君分かるの、これ、キックキック、いった、キックキック、できた。入った。レイ君はね、クマさんを連れてきてほしいということで連れてきました。レイ君、そこのクマさんの間に座ったら。はい、こちらですね、洋食プレートをね、オーダーさせていただきました。こちらのね、目視のシグネチャーカクテル、お酒ありもね、オーダーさせていただいております。いただいていきましょう。はい、そしてね、こちらが和食プレートでございます。だし巻き卵と温泉卵をね、選べたみたいですね。レイ君食べれるように、だし巻き卵にしております。じゃあ、トーストいただきます。そしてね、ホットチョコもいただきました。うまっ。なんかいい感じですね。レイ君がね、めちゃめちゃね、楽しそう。そしてね、コーンフレーク、チョコアもね、いただいてきたので。うん。うまっ。すごーい。はい、今ね、食事から戻ってきて、お部屋戻ってきたらですね、もうね、このように清掃がね、入っておりました。お水もね、足されてました。すごい。
はい、とりあえずレイ君の、ね、お昼寝も済みましたんで一回でねビールいただいていきます。で今日はねまた一泊ずつで撮ってるんでモット東京のね、手続きで毎日ねチェックインをしなきゃいけないということなんでチェックイン手続きをねしておこうかなと思います。気持ちいい？はい、レイ君がなんかお腹すいたっておねだりしたらこちらのねキットカットをねいただくことができました。見たことないですねこんなのね。めっちゃおしゃれだね。ちゃんとモクシーカラーになってるんだね。はい、どうぞ。これもねモクシーカラーのキットカット、美味しいですか？うん。はい、連休初日ですね、晴れ間が見えましたので近くのね今錦糸公園の方にやってまいりました。おどうやって降りてきた？シール貼らないとダメだ。あとでシール貼ってあげる。水ないの。はい、お部屋の方に戻ってきてですね、まあ、ゆっくりねレイ君と遊んでたりして今ね、ライブを終えてですねもうレイ君はこのようにぐっすりね寝てるわけですけれども、もうね12時半1時前ぐらいっていう感じなので今日はゆっくりさせていただいて明日のね朝食に挑んでいきたいなと思います。こちらのね目視東京錦糸町さんの方からお届けしましたライブにつきましては上の方に、アーカイブリンク入れときますのでよかったらそちらの方もチェックしていただければ幸いですということでまた明日の朝お会いしましょう。はい、今日はですねランチでねフードビバレッジ券を使いたいなと思います。レイ君あっちのね席に座ったんですけどピンクのクマさんが嫌っていうことなのでこっちにね移動してきました。はい、ということですね唐揚げ定食2つそしてねホットドッグをオーダーさせていただきました。ホットドッグはね後ほど来るかなと思います。レイ君美味しいですか？はい、そしてねホットドッグがやってきました。ポテトもね結構ボリュームあっていい感じなんです。これで500円、そして800円でこのねセットでですねちょうどねフードビバレッジのチケットちょうど2100円分っていう感じです。じゃあね、私も唐揚げ食べていきたいと思います。結構ね、サクサクしてますね。うん。うまっ。はい、じゃあ続いてね、こちらのホットドッグいただいていきたいと思います。うん。うまっ。パンもね、すごくしっかりね、しっとりしてるんですけど、ソーセージがね、パリッとして、中からね、肉汁が出てくるのがめちゃめちゃうまい。最高。はい、おはようございます。ということでね、3日目の朝となります。まあ、今日はね、最後の一泊っていうことなんですけど、まあ、動画につきましてはね、こちらの朝食をいただいたらね、もう閉めてしまおうかなというふうに思いますんで、昨日のね、唐揚げ定食に加えて、今日はね、カツ丼をオーダーさせていただきました。そしてホットドッグですね。はい、ということで、料理が来るまで待ちたいと思います。はい、まずはね、レイ君が食べる唐揚げ定食ですね。はい、そしてねこちらがモクシーのカツ丼です。かなりねボリューミーです。これで800円ってなったらね近隣の方もモクシーでランチした方がお得じゃないかなと思いますね。
はい、じゃあね、こちらのモクシーカツ丼いただいていきたいと思いますけど、見てください、このカツの分厚さすごくないですか。結構な厚みですよね。よし、じゃあね、これ一口でいけるのかな。これね、いただいていきたいと思います。はい、じゃあね、こちらのカツいただきます。モリーがお父さんだよ。うまっ、うん、めちゃめちゃうまい。はい、カツがね、めちゃめちゃサクサクで、この卵はね、上に乗ってるスクランブルエッグっぽい感じがね、また絶妙な感じで美味しい。すごくね、ソースもね、いい味ですね。最高。これはおすすめですね、かなり。はい、そしてね、ホットドッグでございます。このね、セット、昨日と同じようにね、これでフード&ビバレッジのクーポンがちょうど2100円分使い切る感じです。はい、ごちそうさまでした。めちゃめちゃね、美味しかったです。まあ、あっという間のね、3泊、もう1泊ね、今晩残ってますけど、まあ今日はね、ゆっくり過ごさせていただいて、明日ね、チェックアウトしていこうかなというふうに思います。今回はですね、もっと Tokyo のプランを利用してですね、合計でね、4泊分という形でございました。いや、結局ね、初めてモクシー東京さん泊まりましたけど、まあ場所柄のね、雰囲気でちょっと毛嫌いしてた部分っていうのは正直ありますけど、まあホテルはね、やっぱりいいですね。大阪の方でもね、宿泊させていただいた時にいいなっていう感じはあったんですけど、まあやっぱりなんかすごく落ち着く感じと、非常にね、子連れのお客様もいらっしゃるし、まあカップルも当然いらっしゃるし、外国籍の方もいらっしゃって、本当にね、いろんな目的を持った方が集う場所みたいなね、感じがあって、すごくいい雰囲気でした。そしてね、朝食も美味しいですし、ランチのね、ボリューム、コスパがね、めちゃめちゃいいなと思いました。まあ先ほどもね、申し上げた通り、本当にね、近場のね、職場で働いてる方、ランチだったりカフェとかでね、利用するのも非常にいいんじゃないかなっていうふうにね、改めて思いました。いや、非常にね、大満足です。なので、まあ今日はね、またちょっと雨降りそうなんですけど、ゆっくり過ごさせていただいて、まあ明日ね、16時ちょっとぐらい前までに、ゆっくりさせていただこうかなというふうに思います。はい、ということで、まあ、ぜひね、東京いらっしゃった際にも、まあ、価格はね、ちょっと上がってますけども、一泊あたり1万8000円ぐらい、で、今表示出てるので、まあ、大阪と比べるとね、だいぶ、高い倍ぐらいするのかなっていう感じはしますけれどもね、もっと東京だったりとか、全国旅行支援とか利用していただいてね、少しでもお得に、利用していただければいいんじゃないかなっていうふうに思いました。またね、訪問させていただきたいですし、まだね、2022年の私、宿泊実績がまだまだ足りてないので、今年はね、まだお世話になると思いますので、またぜひ訪れたいと思います。ということでね、今回の動画に関しましては、こちらで以上とさせていただきたいと思います。この動画がためになった、参考になった、面白かったよという方は、ぜひね、高評価ボタンとコメント気軽に残していただければ幸いです。概要欄下の方に私、Twitter、LINE、Instagram やってまして、URL の方貼ってありますので、ぜひ合わせてフォローチェックよろしくお願いいたします。私の動画の方では、こういったね、ホテルの宿泊レビューであったりとか、航空機の搭乗レビュー、旅に関する有益な情報等を発信させていただいております。情報のお見逃しがないようにぜひ、こちらのチャンネル登録とベルマークの通知ボタンを押していただいて、次回の動画もチェックしていただけると嬉しいです。ということで、また次回次の動画でお会いしましょう。Let's leave the past behind.